プロデューサーさん、クリスマスもお仕事お疲れ様です。これ受け取ってください。スパイスたっぷりのジンジャークッキーです。ちょっと変わった味かもですけど、失敗じゃないですからね。クリスマスには親しい人にプレゼントを贈るものですから、深い意味はないですが、腹筋ローラーです。プロデューサーも少しは体を鍛えた方がいいかと。クリスマスを一緒に過ごしてくれるってことは、もうハニーはミキのハニーってことでいいよね。おにぎり柄のネクタイなの。別々のお仕事の時はこれを見てミキと一緒にいる気持ちになってね。私のクリスマスプレゼント、よければ受け取ってください。毛糸の靴下です。まだ寒い日が続くので、これで少しでもあったかくしてもらえたらって。奮発してダーンとケーキを焼いちゃいました。妹や弟たちも喜んでくれた自信作なんですよ。今年もあともうちょっとで終わりですね。来年もハッピーな一年にしちゃいましょう。可愛いかなーって。あ、そうだ、これぼくからのクリスマスプレゼント、ケーキ皿です。これで一緒にケーキ食べませんか。クリスマスだからって大したものは用意してないわよ。それでもいいなら、はい、これ別にただのマフラーだけど。ちょっとそんなにじっくり見ないでよ。歪んでるのがバレ、今宵は聖夜、私がサンタクロースとなり、心ばかりの贈り物をさせていただければと。
それではいざ。アロマランプです。忙しい事務仕事の時間にも芳しき香りが心身を癒してくれるでしょう。バタバタしてますけど、せっかくのクリスマスですからね。ほら、ちゃっちゃと受け取ってください。中身は名刺ケースです。年末年始は業界関係者に会う機会が多いですよね。ビシッと頼みますよ。メリークリスマス。今年一年とっても良い子だったプロデューサーさんにプレゼントです。おすすめのバスソルトです。あったかい湯船で体を休めてリラックスしてくださいね。ビリクリってるかーい。アミタクロースがプレゼント持ってきたっぽいよ。中身はアミ特製肩たたき券。今すぐ使ってもいいよ。アミちょうど肩が凝ってるんだよね。ベリベリメリークリスマース。ズバリ兄ちゃんが欲しいのはこれだね。マミの手作りセクシーポーズフィギュアだよ。うんふーん、初のお年子じゃないかね。メリークリスマス。今年ももうすぐ終わりだね。1年間の感謝を込めて贈り物を用意してきたぞ。中は魔除けのシーサーさ。これを玄関に置いておけば来年もいい年になること間違いなしだからね。クリスマスのお仕事でも落ち込まないでくださいね。私たちプロデューサーさんの味方です。これすごく大勢で遊べるボードゲームなんですよ。シアターのみんなと遊んでたら寂しくはないですよね。どうぞ。何って、クリスマスプレゼントに決まってるじゃないですか。ただのネクタイピンですけど。お礼なんて別に、私としては来年もちゃんとお仕事してくれればそれで十分ですから。
クリスマスに一緒にいるなんてドキドキしちゃうけど、お仕事なんですよね。本当はちゃんとデートがいいの？この手袋、クリスマスデートにつけてきてほしいな。私がアイドルのままじゃ難しいかな。プロデューサー、もし迷惑でなかったら、私のクリスマスプレゼントを受け取ってもらえますか？中は自作のハーバリウムです。花と一緒に日持ちも閉じ込めたつもりです。プロデューサー、メリークリスマス。私のクリスマスプレゼント受け取ってね。中身はサッカーボールだよ。暇な時一緒に遊べたらいいなって思ってるんだけど、どうかな。忙しいプロデューサーさんに私からクリスマスの差し入れです。これで温まってくださいね。赤、緑、白、クリスマスカラーの中華まんです。何が入ってるかは食べてみてのお楽しみですよ。プロデューサー、今ちょっといい？クリスマスプレゼント持ってきたんだけど。中身は整髪料だよ。ねえ、よかったら今ちょっと髪型いじらせてよ。かっこよくするからさ、お願い。プロデューサーさん、メリークリスマス。祭りからのプレゼント受け取ってほしいのです。中はキュートなウミウシのナイトランプなのです。キラキラな夢が見られること間違いなしなのですよ。メリークリスマス。いつもお世話になっているプロデューサーさんにプレゼントです。ペンケースです。いつも手帳に何か書いてるから、これなら使ってもらえるかなと思って。聖夜に舞い降りた天使ちゃんだよ。は、間違えた。この世界での名前はアカネちゃんでした。大天使アカネちゃんのクリスマスオーナメントだよ。
節を問わず観葉植物に飾って茜ちゃんに見とれてね。お仕事とはいえ、こうして一緒にクリスマスを過ごしているのって、運命を感じますよね。このブランケット、とっても暖かいんですよ。お仕事中に寒くなったら、使ってみてください。お仕事がありましたね。来年はどんなお仕事が待ってるんでしょう。
聖なる一日に私が彩りを添えて差し上げましょう。さあ、ありがたく受け取ってくださいね。ネクタイです。これからも聖母の隣にいることを誓ってくださいね、プロデューサーさん。仕掛け人様への感謝を込めて英国式の焼き菓子を用意しました。お口に合うと良いのですが。今年も本当にお世話になりました。来年も再来年もずっとずっと一緒にいてくださいね。クリスマスってこともありますけど、いつもお世話になっているので、これ、よければどうぞ。弟と一緒に作ったクリスマスのお菓子です。忙しくても食べやすいように、小さめにカットしてありますから。クリスマスじゃん。このマフラー渡したくて。一応手編みなんだよ。目が荒いのは見逃して。よかった、受け取ってもらえて。それさ、響きに聞きながら頑張って編んだんだ。使ってよね。メリークリスマスだよ、プロデューサー。なまら縛れるからこの手袋してね。どうだべか、百貨店に行って店員さんと相談して選んだんだけども、気に入ってくれるといいな。メリークリスマス、プロデューサーさん。カナの愛のこもった歌、この CD に入れました。曲も歌詞もカナオリジナル。まだまだ下手っぴだけど、私の新しい才能感じてください。ランラン。メリクリです、プロデューサーさん。こんな時でもないと渡せないんで。どうぞ。迷いに迷った末、普通に手紙です。1年分の感謝と私の愛がめっちゃ困ってます。
メリークリスマス。日頃の感謝を込めて贈り物を用意いたしましたわ。さ、受け取ってくださいまし。私手作りのクリスマスケーキですわ。甘さは控えめですのよ。少しは休んでくださいな。もうクリスマスなのね。こういうお仕事してると1年なんてあっという間ね。はい、これプレゼントのワイングラスよ。仕事納めしたら一緒に乾杯しましょう。楽しみね。やぶん、メリークリスマス。たまき、おやぶにプレゼント持ってきたんだ。はい、あげる。お母さんと松ぼっくりでリース作ったんだ。硬いから防具にもなるぞ。おやぶに似合うと思う。メリークリスマス、プロデューサーさん。年末で疲れてませんか？これ、よかったら。温めて何度も使えるアイマスクです。お仕事、あまり根を詰めすぎないでくださいね。健康が一番ですから。メリークリスマス、プロデューサーさん。ミヤサンタからプレゼントです。どうぞ。ミヤ特製のクリスマスケーキです。特別に1ホール独り占めしていいですからね。メリークリスマス、プロデューサー。あたしからのプレゼントはプロレスのマスクだ。おお、プロデューサー似合ってるよ。プロデューサー仮面、デビュー戦が楽しみだね。クリスマスということでプレゼントを用意しました。知恵と工夫、努力、そして気持ちも込めました。今日のために1年かけて作ったボトルシップ、いえ、ボトルシアターです。手先は器用だぞ、みずき。
クリスマスなので、ささやかですけど贈り物をしたくて。受け取ってくれますか？箱辺の寄せ植えで、いい香りがしますよ。花言葉は調べないでください。メリーセクシーセクシークリスマス。こんな寒い日はぬくもりが恋しいわよね。というわけで、はい、これ私からのプレゼント、セクシー湯たんぽよ。え？何がセクシーって？想像力、想像力で何とかして。プロデューサー、クリスマスだからチキン焼いてきたんだ。美味しいから後で食べてよ。スパイスとかいろいろこだわってみたんだ。それっぽくなってる気がしない？自信作だぜ。クリスマスですね。私からのプレゼントは、無です。はい、無ですよ。さあ、どうぞ。無って、軽いと思いましたか？でも持ったら、意外と重いですよね。その気づきを、持ち帰ってください。これでもお兄ちゃんには感謝してるんだよ。普段はそんな恥ずかしいから言わないけど。はい、これ今年集めたシールでお兄ちゃんの仕事に使えそうなの入れといたから、これからも頑張ってね。クリスマスだな、プロデューサー。私の今年の贈り物は本物なんだ。心してかかってくれ。そう、それが真の豚骨ラーメンだ。私は偽物は認めない。あんたも本物を知ってくれ。今年もお世話になりました。これはクリスマスプレゼントではなく、お歳暮と捉えてください。中身？もちろん美味しいハムに決まっています。お歳暮と言ったはず。何を笑っているのですか？
メリークリスマス、プロデューサーさん。ささやかですが、贈り物を用意しました。ガレイドスコープです。とても綺麗だったので、誰かに見せたくて、真っ先にあなたの顔が浮かびました。リリースコープ。クリスマスなのでお忍びで来ちゃいました。これ受け取ってくれますか？中身は本です。今年読んで一番感動した詩集で素敵なクリスマスをお過ごしください。プロデューサー、メリークリスマス。トナカイのソリはないけど、ヘリで飛んできたよ。私も使ってる最新鋭の加湿器だ。アイドルは喉が命だからね。シアターに置いてあげてよ。